XSI で簡単に画面のスクリーンキャプチャーを行うことができます。例えば、こちらの例ですが、スクリーンキャプチャーを実際にやっています。このカメラアイコンの中から、キャプチャー開始を実行します。ここで、フォーマットを選択します。今は AVI を選択しています。では、これで、OK を押しています。そうすると、現在の画面が、このようにキャプチャーされていきます。このキャプチャーされたものは即座にフリップブックの形で見ることができます。今圧縮をかけてますね。このように少しノイズが走っている状態です。こういった状態ですね。では先ほどのこの画像を使用して、今度はこちらのグリッドに対して何らかの加工をやってみたいと思います。このグリッドですが、先ほどの画像をテキスチャーではなくテキスチャーマップという形で読み込みます。テキスチャーマップです。新規のファイルから新規作成、ここで先ほどの画像キャプチャー AVI を読み込みます。 XZ 平面で登録します。ではこの先ほどの画像なんですが、テキスチャーマップとして登録されました。一旦テキスチャーマップとして登録されると、さまざまなものに割り当てることができます。例えばデフォームの中からプッシュオペレーターを選択しています。そうするとこの振幅というところがあります。ここで接続を選択します。そうすると先ほどのテキスチャーマップを指定することができます。ではここで振幅を入れてみると、もう盛り上がったのでわかると思うんですが、分かりやすいようにシェーディング表示にしてみます。では再生してみます。そうするとこのように画像のアニメーションに合わせてプッシュオペレーターが動いているのが分かると思います。ただ今ですね、グリッドがかなり粗いのと、あと画像そのものがかなり粗いのでギザギザが出てしまっています。そこで例えば編集でブラをかけてあげます。では結果を見てみます。そうするとこのような形になります。では今のこの結果ですが、今はプッシュオペレーターに接続しました。もちろん他のものにも接続することができます。ではプッシュオペレーターは一旦ミュートしておきます。では先ほどのグリッドを再度選択します。シミュレーションのモジュールに行き、パーティクルの中から選択を実行します。最初にも計算されてしまいましたね。ではディレーションの部分ですが、まずレート、これが今50になってます。数が少なすぎますので1万個ぐらい発生させるようにします。さらに接続で、先ほどのテキスチャーマップに接続します。では速度、これはちょっと早すぎますので1ぐらいのスピードにします。さらにサイズも大きすぎますので 0.1 のサイズにしています。ではこれで再生して結果を見てみたいと思います。そうするとこのように画像に合わせてパーティクルが発生している様子がわかると思います。このようにですね、テキスチャーマップを使用するとテキスチャーの情報を利用して様々なオペレーターに接続するということが可能です。